旗って名乗ると日本で都合がいいよって言って旗を名乗ってる方々も当然いらっしゃるんですね。伏見稲荷以外には特にこう関わってる神社とかは。でいっぱいあるんでしょ。大体旗書かないと作れなかったものあるんでね。だから旗の関連だし、こういう一族だっては知ってはいるんだけど、これが今ない機能しているってことは知らない。戦前戦中の話だと思ってるんです。現在進行形でまだ活動している部隊が生き残っていて、何か日本のために動いてるってまさにもう思ってるんですよ。サムライトレーニングチャンネル、略してサムトレへようこそ。司会進行を務めさせていただきます花宮今です。よろしくお願いします。今回2回目になるんですけど、テーマは旗氏と、土御門という姓についてになります。旗氏は皆さんよくね、歴史上出てくる、古代氏族の一つなんですよね。で、長い時間かけていろんなとこからこう日本に戻ってきてる集団です。ただ、旗って名乗ると日本で都合がいいよって言って、旗を名乗ってる方々も当然いらっしゃるんですね。だからそれで活動は広かったわけですよ。海外から来てよくわかんないけど旗って名乗ると仕事あるよみたいなそういう感じなんですよ。でそれだから私たちも知らない旗は当然います。ただ中央にいてとかいうことで奈良とか、京都とかあとはうちは阿蘇とかが強いんですけど、そういったとこにいるのはうちの関係の旗氏ということになりますね。私たちの流れと12から8の分家がいて、それぞれ役割、建築やったり薬事っていうか、その当時の漢方とかそういうのを専門にしてる人たちもいました。それで一つの産業を構成していて、そこの中心のうち一つ大きいところで、大きくすると5つで、さらにその5つの中では3つが大きい勢力で、それで、深草の方と松尾と、でここはちょっと、奈良の方なんかここ非公開という形でなってます。はい。ですから日本の産業とか活動に深く関わっていながらあんまり表出てこない、それが旗氏っていう存在ですね。はい。ちなみに1回目でも侍のお話をしていただいたんですけど、その旗氏っていうのは全員が侍なんですか？いえ全員じゃないです。私の種族でいうと4000から5000前後でずっといて、その中の500だけが侍。侍。認可がいるんで全員が全員じゃないんですよね。当然後方支援とかってちっちゃい子供もいればもう引退された方もいて、ただ全員が4500から戦えるわけじゃないです。生産してるとこもいればですね。ですから表立って実動する、各地に散らばって活動するのが500名。大体各都道府県10人ずついると、今でいうとちょうど500前後ですよね。だから一組5帳隊って5人5人が2部隊いればちょうど10人ですから、それがちょうどまんべんなくまたがると500機。そんな感じです。はい。なるほど。で、土御門に関して言うと、これは私が宮城からいただいたもんで、実際旗とはあんまり関係ないんですよ。もうむしろ組み込まないでと思ったぐらい、と思ったわけですよ。ぶっちゃけね。ただ役割上そういうことを担ってほしいっていうことかなっていうんで、それを散々断りながらお受けしたことだから、それしてチームって全うしようかなっていう形ですね。で土御門自体も過去5つぐらい家があったんです。藤原土御門家とかね、北家とかそういう形でいくつかあって、それで1代か2代で断絶って形で、要は名前返してるんですよ。だって1代2代で家が潰れて、それが5回続くっておかしいでしょ。だから返してるんですよね、実際はね。土御門っていう名前は、どこから来たの？元々土御門上皇っていう天皇家の中にいらっしゃる方ですね。上皇は天皇陛下、天皇陛下がそもそも歴代の中にいらっしゃるんです。ですから結構格の高い名前だと思うんで、調べていただくと土御門上皇って方がいらっしゃいます。すごい平和とかね、
平和裏と言いますか、その平和を求めた方だったんでね。四国の方にね、ご自身から血流しなさっている方です。そこから来ていらっしゃいますね。だから平和的に解決するっていうのもそこから来てるんですか？ちょっと意味がいっぱいあると思うんですけど、まず帝って入ってるんですよ。ですからそれが他の方が帝ってのは漢字が違えども同じ読み方を取ってるってことは一つの代理権持ってる。帝の、肩代わりで活動しなさいとか、そのできないところはしてくださいねっていう意味かなと。そういう意味かと思ってますね。帝っていう意味がちょっと分かんないですけど。天皇陛下のことを帝って言って、そういうことです。いいですね、そういう話だから帝っていうとまさに天皇陛下のことですから、そのお名前と被らせるように作られてる名字ってことは何か意味深じゃないですか。で、土っていう時はだいたい世直しとか、時代の変換に土っていうのがつくんで、それが土の帝で、土帝はだから世直しをするっていう、ですから安倍土帝家がお名前いただいた時もやっぱり地味毛量がかっ歩して京の都は乱れた時代なんですよ。その時に安倍家に地味帝姓が賜られてるんで、ってことはこれを何とかしなさいねっていう世直しの意味が込められてる。で、過去の藤原家とか藤原北家の方々にも土見門が賜った時もやっぱりちょっといろんな異変がある時代なんですよ。その時に賜ってらっしゃるんで、そういうことを考えるとそこからいわ意味は言わないんですよ。ただそこからこうで調べてこういう意味かもしれないなっていうことを推測してこれを一回打診かけるんですよ。そうするとなんか返ってくるんですよね。直接はおっしゃらない。だけど何か分かるようには何か来るんですよ。で多分合ってるなっていう反応がございましたので、それで世直しかと。で何で僕やねんと思いながらねそういうことです。ニートだって引きこもりたいんだって言ってて、一番前に出された時に言うならあれと思ったわけ。おかしい。そんな感じです。通りの家系は、先祖代々続いてきた旗氏の家系っていうことなんですかね。そうですね、旗氏の一つです。それが深草。そうですね、大きく3つ言われてますね。最初お伝えした通り、そのうちの深草の方の旗氏。ご両親はでも知らないんですよね。知らなくて。そういう家だよねって話、それ家系とは墓を追っかければ分かるんだけど、何してたらいいかもうそれ終わってると思う。いや活動してないと思ってるんです。だから旗の関連だし、こういう一族だって知ってはいるんだけど、これが今何機能しているってことは知らないんです。もう途絶えたっていう終わったらもう戦前戦中の話だと思ってるんです。現在進行形でまだ活動している部隊が生き残っていて、それがちょこちょこ連絡し合ってて何か日本のために動いてるってまさにもう思ってるんです。旗氏っていうのは、血筋的に旗氏の、家系っていうのがあるのか、そうじゃない人でも旗氏になるのか。旗っていうね長い年月を見ると、ほら旗って名乗ってるとこもあるってお話ししましたでしょ。だから全体像でいうと把握はできないです。単純旗ね。ただ通り職っていうと一つの血筋がないとできない。継承されてこの中からでしか選べないとかね。必ずそれがあります。やっぱ同じ特徴を持ってるんで似た感じで。あとはその中でどんだけ運がいいかとか、最後運だから。運が良ければ通り職とかになれる。そうレベルで生き残れる。生き残る？何があっても生き残れるかが選ばれてラッキーな運じゃなくて、何が起きても生き残れる運が持ってるけど、結果的に僕は11回ぐらい死にかけてるから、その中では生き残ってこれたっていうのは運の強さ。ちなみに一個その生き残ったお話を出すと何があります？
普段絶対こけへんのに、両足滑って顔面からこけたら、それで電車の事件ありましたでしょ、ガス巻かれた。電車乗る予定だった。まあ両足こう大きくこけ滑って顔面からこけたわけ。ありえへんのよ、ブネってやってて。ほんでしかも壁にベチンやん。めっちゃ恥ずかしいでしょ。うわーと思ってたら、行った電車がその事故に巻き込む。そういうのもあるし、旗氏と伏見稲荷がこう関係あるっていうのを聞いたことがあるんですけど、実際にどういう関係があるんですか？初代が伏見大社作られたの旗の色九って方ですから、旗ですよね。旗の色九、人ですか？人の名前という方が創建なさってますから、旗ってちゃんと書いてますから。で同じく松尾大社も旗って書いてますからね。だからそれで創建、もともと京都の土地の開拓には旗京関わってるんで、下川と上川の地域なんかも旗が関わってます。京都全体の実際関わってる。だからその関係上でそういうお社を建てたりしてますから、もう関係はある。だから今の関係でずっと続いてるわけじゃなくて、途中で接収されたり、場所を移動したりするんで、今は現在のそういうのは全然関わりはないんです。直接的なね。じゃあ、伏見稲荷以外には特にこう関わってる神社とかはいっぱいあるんでしょ。いっぱいある。大体型書かないと作れなかったものあるんでね。建築系なんかとこ。そうです。ただあくまでもうちの士族として関わったって言い方。だから他の僕ら知らない文家なりにもそこで関わってる神社たくさんあるんで、そこまで全部把握できないです。結構玉分けしてますから、分類ねしていますから、そこはそこの士族が守ってる神社当然あるんでね、そういう流れですから、単純に一個にまとめちゃうとややこしくなるんですけど、関わってるか関わってないともうお寺も関わってるわけですよ、作るには。建築って割り切ると。ただ自分たちの関わりのあるって言ったら、一つの中心は晴海はありますし、当然宇佐もそうですよね。そういう他のね民族関係と宇佐も関わっていますしって言った、だから全部把握は僕もしてない。だからうちの私たちの先祖が関わったのは伏見大社のとこだと、そういう感じ。当然町なんかに地域行くとお稲荷さんいっぱいありますでしょ。はい、だからそんなうちどれかも関わってると思うんです。さっき経済のお話もしていただいたんですけど、そもそも侍っていうのとこう商売っていうのはこう全くかけ離れたものと思ってたんですけど、それは個人的なイメージなんですけど、侍っていうとなんかもう戦うだけっていう。それからもうだいぶ前に話してる守る方でしょ。だから普段何してるかっていうと、情報交換、情報の収集ってすごく大事なんですよ。情報交換するの一番何が言ったら商売なんですよ。例えばお酒でいうと、お酒を追っかけてると絶対公家とか大名とかね、そういう人たちの動きが分かるんですよ。例えば清酒って言って今でこそね当たり前に言いますと透明なお酒、あれが動くってことは普段は貴族以上しないのしか飲めないわけ。相当大名とかね、位が高い人しか飲めないわけ。それが例えば地方に行くって言って何事かって話。だからそういうネットワークを持って清酒が流れたよって言ってそれをいち早く情報を取り入れたらそこに対して派遣できますでしょ。で何か起きたら確認して問題なきゃ帰ってくるけど、問題あればいやバレてますよっていうのも一つの仕事なんですよ。要は悪巧みしてないって話。地方で何かやろうとすると、なんか悪巧みしてる。だって清酒を出さないといけないんだったら大名か国が動いたことだからね。だけどそれが例えば帳簿載ってなかったら、それは暗躍してる以上こっそり言ったことになるから確認が入る。海外でも侍っていうのは活動はしてるんですか？
実際はね、結構あちこち世界中散りばってます。結構ね、ローマとか行ったりさ、なんとかの合戦とかって見てると、怪しいのがいっぱい映ってるんですよね。やるするの。でどう見てもこれ日本人なんですよ。刀差してる。そもそも旗っていうのはどこから来たんですか？日本です。日本から始まって、日本から出て、で、定期的に日本に帰ってきて、それを繰り返したらぐーっと回ってるんです。世界中ね。ジョークとの関係性は？ジョーマイクはうちの、先祖の一人ですね。先祖の一人っていうのは、家をいくつか逃亡した時代があるんですよね。その時にジョフクの系統が入ってます。それは本人なのか、そうしそうなのか、ちょっと確認ができてないんだけど、少なくともジョフクの血は入ってるんです。取り入れたというかね。それは竹内知恵ともジョフク関わってるから、その辺の関係はやっぱりジョフクは無視できない存在だったんじゃないかなと思うんです。ぐるーっとね、日本中回ってますから、あちこちと婚姻関係を組んだら多分ジョフクは間違いないかなと思ってて、九州いた時にその血縁関係に入ってる、そんな感じですね。だから彼とはあります。だから関係がないって言ったらちょっとおかしくなるような、じゃあこれなんやろうとかね。もう、なんでいろんなもんありますよ。欲しがってたもんいっぱい持ってるから、ジョフクはね。だから、やっぱあると思います。ジョフクが欲しがってたものっていうのは何ですか？英語の。水ですよね。魚長寿の水。それが持ってたんですよ。まあ、利口そう言ってだけでね。てか、口伝上ではその水がないと、鍛錬が激しいんでね、寿命は縮むんですよ。どうしても酸化が激しくて。だから、それを補うものとして、そういう、口伝が一子相伝じゃないんですけど、この身内の門弟だけとか、一族でしかちょっとしか渡せなかったものがあったんで、それをもうね、父親になるかなと思ってます。もう全然寿命が違うし、それだけで。その水を飲むだけで。そうそう。それがミネラルなんですよね。そうなんですね。そうです。ミネラルです。ミネラルがあって、それをこう人為的にちゃんと濃度を上げることをしてたんで、それを飲んでたわけで。それが昔で不老長寿の水っていう言い方になってるみたいですね。残念ながら不老不死じゃないんでね。死なないわけではない。死なないわけね。はい。中国の新王朝っていうのと旗の漢字って全く一緒だと思うんですけど、そこは関係はあるんですか？半々ですよね。直接かどうかわからない。絡んでたのはわかるんですよ。ただ、その系統子孫かって言ったらわかる。旗と、うちの深草旗と秦の関係のちょっとそこへが情報が弱いんで、なんで関係あるか言ったら、うちも一族が福建の方にいたんですよ。で、福建省の方ね。で、福建省の方がそれに追われて、そっち移動したっていう体なんで、だから関係はあったんだと思うんですね。ただ、やっぱりその確定できる情報、またはその伝承が、その明治の時燃やされた時に亡くなったのか、そこまで重要してないから、聞いてないって感じですね。だから大陸としては関係ある。はい。ありがとうございます。サムライトレーニングチャンネル、略してサムトレ、いかがでしたでしょうか？また次回をお楽しみに。